ゲストにお越しいただきましたのは、今度の連休笠間を盛り上げペイン会の皆さんにお越しいただきました。まずですね、古墳の岡部雄一さん、はい、古墳の岡部そして兄貴こと大内義成さん、はい、こんにちは。そしてボスの伊坂則元さん、よろしくお願いします。そしてのぶちゃんこと河原井信之さん、お願いします。そして大ちゃんこと金沢大輔さんにお越しいただきました。よろしくお願いいたします。本当に楽しい皆さんで、この今度の連休笠間を盛り上げペイン会っていうのはどういってこのネーミングになったわけですか？ちょうどイベントが重なりまして、はいはい、せっかくだから笠間にいらっしゃったお客さん、はい、いろんな俳優していただいて、うん、笠間楽しかったなって思わせられるような、はい、そういう、こう仕組み作りをこちらからしていきたいなと思いました。なるほど。なんかね、もうそのままのタイトルですごく分かりやすい、はい、ネーミングだなと思うんですけれども、はい、ということはその来週末、今度の週末にいろいろと笠間ではイベントが行われるということなんですよね。そうなんですよ、はい、どんなイベントが行われるんでしょうか？はい、はい、まず一つは、はい、クラフト&フードフェア in 笠間を開催いたします。なるほど、クラフトとフードの、はい、in 笠間イベントということですね、はいはい、クラフトはどういったクラフトが集まるんですか？はい、全国から手作りの工芸作家さんたち、はい、木工、鉄工、布製品、革製品、ガラス製品など、うん、そういう手作りの工芸作家さんが笠間に集まります。そうなんですか。大体何店舗ぐらい集まるんですか？全部でですね、はい、92度。92、もう90以上、はい、あすごい。それはもうクラフトとフード合わせて、はい、合わせてですね、はい、素晴らしいですよ ね、 すすね、はい、このイベント自体は今回何回目なんですか？今回が4回目。4回目。なるほど。年々そういった出店者数も増えてきてるんですか？そうですね、毎年口コミや評判で 1.5倍っていう風に盛り上がってきてます。すごいですね。そうなんですか。92ってかなりの数ですよ ね、 ね、はい、盛りだくさんのイベントということなんですが、うん、今日ね、いろいろとこちらにも、はい、そのクラフトの雑貨をお持ちいただいてるんですよね。はい、はい、お持ちしました。こちらはなんか楽器ですか？ちょっと、ね、気になるんですけれども、こちらなんですけども、はいはい、これは何でしょう？これはカリンバといって、はい、アフリカの民族楽器の一つですね。楽器なんですね。音が鳴るんですか、これは？はい、はい、ヤシの実、ここを弾くと木を、はいはい、うん、ね、あ、やります。聞こえますかね。なんか綺麗な音色です ね、 ね、ちょっと癒される確かに、アジアンテイストな感じの。そうですよ ね、 ね、すごいな。こういったね、珍しい海外の楽器から、はい、さらにいろいろなものもありますね。雑貨もあるんですね。はい、はい、こちらもありますし、はい、例えばどういったお店が出店されるのか教えていただけますか？はい、はい、例えば、はい、こちら、はい、京都から来てくださる方なんですけども、はい、海蛇川工房の新谷さんという方がいらっしゃいます。海蛇川工房、はい、海蛇の皮を使ったってことですか？そうなんですよ、じゃこれは海蛇の皮なんですね。そうなんです。はあ、蛇の皮を使ったものっていうのはあるかもしれない、うん、海蛇っていうのは、ね、そこはポイントなんですか？そうですね、はい、もともと蛇川っていうのはお金が貯まるって言われてますし、うん、そうですよね。さらに海蛇の皮を使うことで水にも強いので耐水性にも優れてますね、はいはい、水弾いたりとかするわけですか？はい、へえ、なるほど。なんか作るのも大変そうですね。ね、そうですね、聞いた話だと、うん、はい、自分で海蛇を捕まえに行って、ご自分で、はい、取るところからも手作りで、さばいて、はい、身は自分で食す、感謝をしながら食して、はい、食べるんですね、はい、革製品っていうのは、はい、革の、仕上げ具合で製品の完成度が全然変わってしまうので、はい、この革を、はい、鱗とか、はい、ギザギザを取るために3日ぐらいゴシゴシ磨いて、はい、3日もですか？はい、かなり時間がかかるんですね、このツルツルさに。なるほど。じゃあ最初はかなりボコボコしてるっていうか、トゲトゲがこう痛いらしいですね、はいはい、そうなんですか、かなりね、手が込んで作られているんですね。そうですね。なるほど。そしてさらにどんな、はいはい、例えば三重県の加藤さんがお作りになっている、はい、染め編み風見、染め編み風見、染め編み風見、はい、はい、名なんですが、すごくふわふわしてますね、ふわふわ、はい、
この方は羊の羊毛ですね、はい、それをそのまま仕入れたものを自分で手洗いして、はい、近所の草とか花とかそれを煮詰めたものに染めるので、はい、全くの天然成分ですので、はい、植物で染めてるんですね、はい、なのでチクチクしないですし、はい、あとアトピーの方とかでも大丈夫ですし、柔らかいですね、とっても柔らかいです。空気の含有量もすごくあるので、はいはい、ふんわりしてふわふわあったかくて軽いですね、あったかくて軽い一番いいですね、なんかこう優しい感じがしますね、なんか、はい、素晴らしい。これももう年一から手作りで作られている。そうですね、かなりの時間と手間がかけられて作られている作品ですね、はい、なるほど。こういったも時間と手間をかけて作られたクラフト作品がたくさん並ぶっていうわけなんですね。はい、68件集まります。68件もすごいですね。本当にいろんな作品がね見られそうですよね、はいはい、そしてこう作ってる人と実際にこう対面で話しながら購入できるっていうのもいいですよね。そうですね、はい、僕もその作った方たちとお話しながら、はい、こんなご苦労があったんだとか、こういうところにこだわってるんだとか、はい、革製品の見方はこういうところを見ると、はい、いい革かそうでないところか分かるのかとかっていうことが僕も勉強になりますね。そうなんですか、はい、そういったところね、こう一概に革製品っていうのこれをこう、ね、見るだけだと、はい、あ、革製品なんだっていうだけで終わってしまいますけどね、そうやってお話を聞いたりすると、あ、どれだけすごいもんなんだろうっていうのね、3日もかけて舐めしてとか、そういったクラフトも並ぶんですが、さらにたくさんの飲食ブースも並ぶそうなんですよね、はい、こちらは茨城県内の飲食店さんとさらに全国の県外の飲食店さんも並ぶということなんですが、まずは茨城の飲食店さんについて教えていただけますか。はい、はい、はい、まあ、今回でクラフトヘアっていうのは、4回目なんですけども、はい、震災後ですね、はい、やはり、厳しい状況の中で、はい、一つの、気持ちを持って、茨城を応援しながらね、はい、自分たちの PR 活動をしようという熱い気持ちが ある、人たちが、はい、茨城代表のチームということで、年々、出展させてもらってはいるんですけども、なるほど、私も、先ほど岡部さんの方から、はい、どうして兄貴って言われてるか分からないんですけども兄貴と呼ばれてますからね、はいはい、まあ、ねそういうふうに呼ばれている以上は、はい、私もね自分なりに、貢献したいなと、いう中で、はい、今回は茨城県代表で、ズーシューサの企業さんが、はい、出展させてもらいます。茨城 その出展者さんは、はい、兄貴が取りまとめたんですよね。そうですね、取りまとめたっていうとまたクエスチョンなんですけど、やっぱ先ほどもお話ししましたけど、はい、成長していく中で一緒に、はい、やはりそこで、美味しいものだったりね、やはりそういった一つの方に向けてやっていこうっていう、私も日々勉強させていただいてるという立場で、やらせてもらってます。なんか茨城のこの決断力というか絆がなんか感じられますよね、はいはい、ちなみにその茨城からはどんなお店が出店されるのか教えていただけますか。はい、そうですね、はい、今回4回目の中で、はい、初出店ということで、はい、鉾田市の方からですね、はい、初出店、はい、飯島畜産さんという、はい、飯島畜産さん、はい、どんな食べ物なんですか。はい、こちらはブランドの、はい、豚を持ってまして、はい、ジオトンというジオトン、はい、豚を持ってはいるんですが、そちらも畜産の会社さんが、はい、限定されまして、工程に乗った豚を製作していると、はい、こだわって作ってるんですね。そうですね、はいはい、その商品を飯島畜産さんの方でですね、はい、ばらしまして、うん、例えばジオトン入りのカレーだったり、カレー、はい、美味しそう、はい、あとはウインナーだったりですね、はい、そういった商品を手掛けている社長さんがおりましてですね、はい、なるほど、はい、今回初出店ということで、やらせていただきます。楽しみですね、はいはい、で続いてどんな、はい、あとはですね、はい、3.11 に向けてですね、はい、ちょうど3年を
終わったんですが、そうですね、ちょうどあの大洗の方にですね、はい、タラバガニの、はい、タラバガニ、はい、はい、そちらを加工してる、はい、まあ、鹿島さんという会社があるんですけども、はい、やはりあの時の地震からの津波に遭いまして、工場の方もですね、大きくやられてしまったんですが、そうですか、はい、今年、まあ、あの鹿島さんの方で、はい、まあ、そのカニを利用した、直売所っていうのもオープンさせたんですね。大洗にある、はい、はい、そうなんです、行ったことあります。あ、本当ですか、はい、ありがとうございます。カニのあの味噌汁みたいなのがあったりとか、あ、そうですね、はい、カニがもう食べれるんですよね、はい、そこで、そうですね、はい、あと買うこともできるし、そうです、はい、まあそこの社長さんもあの女性の方なんですが、やっぱりいろんなところにですね、あのやはり顔を出して、いろんなイベントに出展しているという状況の中で、私も ある機会がありまして、はい、まあ、いろんなお話をさせていただいたら、また熱い人に私もお会いができたと、はい、そうですか、はい、まあ、それを機にですね、今回、クラフトフェアの方にも、はい、声をかけたという次第なんですが、そうなんですか、はい、素敵な出会いで、そうなんで、鹿島さん、鹿島さんはそのタラバガニを使ったどういったものを出展されるんですか。はい、はい、まあそのね、タラバガニの普通の、はい、まあ、刺身だったりね、刺、は、身、い、まあ、先ほどの味噌汁だったり、はい、そういった商品も手掛けてはいるんですけど、はい、今回あのクラフトフェア、フードフェアに向けてですね、はい、新商品を作っていただきまして、何でしょう、まあ、茨城といえばあんこうっていう、はい、あんこう、そうですよね、今旬ですもんね、はい、そのあんこうを使ったコロッケっていうの、コロッケ、はい、あんこうのコロッケ、そうなんです、いや見たことないですよ、まあ、正直私もまだ食にしてないので、はい、そうですか、どんな商品かちょっと分かんないんですけど、気になりますよね、そうなんですよ、ですからね、まあ、今回初めて、はい、まあ、商品の方も出すんですけど、はい、最初で最後のような気もしないでもないですからそうですか、ね、ぜひですね、はい、そこで成功させたいんです。あ、なるほど、逆に言ったら今回ね、その新しいメニューですから、はい、これ反応を見て、そうなんです、どうなのかってことですね、やっぱりあんこがコロッケになるっていうイメージですと、はい、なんか結びつかないようなイメージになると思うんですけど、そうですよね、やはりそこで皆さんの意見だったりですね、そういったのをいただくことによって、はい、企業っていうのは次のステップを考えると思うんですね、はい、ですから正直言った、会話をしていただけた方が、はい、私はいいと思うんです。なるほど、じゃあそういった美味しいとか、はい、そういった感想もぜひ、ね、田島さんに伝えていただいてってことですね、はい、分かりました。いや、これは食べてみたいですよ ね、 気になりますもんね、はい、そしてもちろん兄貴のお店も指定されるわけですよね、はい、はい、こちらもやはりですね、はい、岡部社長の方からちゃんと、いただきまして、まあ、4年連続で、キムチの方を、はい、指定させていただきます。キムチ大好きです、はい、美味しいですね、はい、まあ、そちらの商品はですね、はい、うんちくはちょっとないんですけどそうですか、はい、こだわりのキムチじゃないんですか、めっちゃ美味しいですよ、たっぷり、はい、まあ、語るよりはちょっと食べてもらった方がですね、まずは食べてみると、はい、そうですね、やはり、うん、その食の価値って個々違いますからね、はい、そうですね、やはりこの日に来ていただいて食べていただくと、はい、で私と会話をしていただいて、はい、価値観があった時にはお買い上げいただければなと思います、はい、なるほど、はい、ぜひまずは食べてみてということですね、はい、はい、分かりました。そして、まあ、茨城県、そして県内の全国のこの飲食店も今回は出展されるということで、そこはボスが取りまとめていらっしゃると聞いたんですが、うん、はい、はい、よろしくお願いします。三坂と申しますけれども、はい、私もいろいろイベントは出展してるんですが、そうですね、今回こだわりのフードということで、はい、私は審査漏れしまして、ちょっと残念ながら出展できないんですけど普段の三坂さんは、うん、丸ごとクリームソーダ、メロンソーダの、はい、もうものすごく有名な、ね、イベントでも毎回出展されて、まあ、そのメロンソーダで、はい、全国いろんなところのフードの、はい、イベントで一緒になる、まあ、本当に全国から集まってくる、はい、出展者の方に、まあ、今回こう笠間で、はい、こういうイベントがあって、まあ、熱い思いの人たちが集まってるからぜひっていうお話で、お声掛けしたんですね、声をかけまして、はい、集まってくださることになりまして、なるほど、さらにね、こうさすが全国を回ってるだけあって、そういった人脈もねあるわけですよね。どんなお店が出店されるんですか。はい、はい、ですね、
まずは三重県の鈴鹿から来るんですけども、はい、鈴鹿、はい、鈴鹿といえばそうです、はい、F1 が開催されるときに出展してる、はい、まあ、アボカドを使ったハンバーガー、はい、アボカド、はい、美味しそうですね。ラインゲートバーガーさんっていうハンバーガー屋さんが、はい、出店してくださるんですけど、はい、そうなんですか。ここは F1 にも出てるんですけども、はい、有名な日本三大フェスって言われてる、はい、フジロック、はい、まあ、茨城のロックインジャパン、ロックインジャパンもそうです、ね、それからサマーソニック、はい、全て出店して、はい、全て、はい、そうなんですか。大人気のお店、はー、わー、もうアボカド好きな方たくさんいらっしゃいますから ね、 ね、気になりますよ ね、 ね、はい、そしてハンバーガー、そしてさらにはどういったものがあるんですか。はい、次は大分県の、大分県中津、はい、中津といえば、はい、唐揚げなんですけど、唐揚げが有名なんですね、大分県はね、はい、はい、そこの森山というお店なんですけど、はい、ここも全国の唐揚げの大会で3連覇してる、はい、3連覇ですか。優勝してる、優勝してるんですよ。すごいですね。そこのお店が、はい、来てくださる、茨城まで来てくれる、はい、ここのお店もそういう大きいイベントで、はい、大行列で、うわ、本当に買えないんですよ、はい、そうなんですか、はい、でも本当に笠間に来てくれて、はい、多分そういうイベントよりは手軽に買えますので、なるほど、全国一の唐揚げ、ぜひ食べていただきたい。いや、それは気になりますよ ね、 ね、はい、そして続いてはで、もう一軒は、はい、愛知県なんですけども、はい、まあ、愛知県というとちょっとイメージ違うんですけども、はい、餃子屋さんなんですね。あ、そうなんですか、はい、はい、ここの餃子屋さんはでも、はい、ネットでお取り寄せランキング1位に、はい、輝いてる、また1位、すごいですね、はい、すごいな。皮はパリッとして中は和風あんですごいジューシーな、ほー、はい、ここにある餃子なんですけども、この餃子が笠間で食べられると、笠間で食べられるって、うわ、取り寄せ1位ってことはね、きっとネットで今から注文したってね、うん、そんなに、そうですね、すぐには来ないですから、そうですよね、それがもうすぐに食べれると、焼きたてはね、ね、プロが焼いたやつをね、はい、食べられるっていうのは最高です。いいですね、そういった飲食ブースもかなりたくさん出店されるわけですよね、うん、はい、この盛りだくさんのね、フェアなんですけれども、うん、イベントの詳細について改めて教えていただいてもよろしいでしょうか。はい、はい、3月21から24まで、はい、場所は笠間のキララ館の隣の広場で開催いたします、はい、時間は10時から16時雨天決行、嵐の時にはちょっと、はい、外イベントなのでちょっとできないんですけど、はい、はい、分かりました。お問い合わせはキララカンさんの方にということですね、はいはい、そして詳しい情報などもキララカンさんのホームページの方にも掲載されているんですよね、はい、はい、ますのでご覧ください、はい、ご覧いただきたいと思います。そしてここで一旦お知らせ挟みまして、番組後半ではさらに笠間でイベントが行われるということなので、お話を伺いしていきたいと思います。一旦 CM です。はい、はい、ということで、いばきらい後半もですね、今度の連休笠間を盛り上げ委員会の皆さんにお話を伺いしていきたいと思います。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。でも本当に来週末はイベント盛りだくさんということでね、お話を伺いしておりますけれども、さらにいろんなイベントも笠間で行われるそうなんですよね、はい、はい、どんなイベントになるんでしょうか。はい、まずは、筑波海軍航空隊記念館で、はい、行うイベントについてご説明させていただきたいと思うんですが、今話題の、ね、はい、記念館ですね。今永遠のゼロ、小説映画で大人気なんですけども、はい、永遠のゼロっていうのは特攻隊のお話なんですよね、はい、その特攻隊たちが訓練したのがこの筑波海軍航空隊だというふうな物語上の設定になっていまして、はい、実際の映画もここで撮られてるんです。で、公開されていなかったんですが、はい、映画の公開を記念いたしまして、はい、今期間限定で空いている状態になっていまして、はい、毎週週末ごとにいろんなイベントをやっています、はい、で、今回の、はい、21、22、23日から、はい、始まるイベントに合わせてということではないんですけれども、はい、今戦艦金剛のゆかりの品 が、はい、品が今筑波海軍航空隊記念館の方で新しく展示されていまして、はい、でその、展示品というのが金剛の船の中にあったカップ、カップ、はい、それと、それからアルバムというものが使ってるんです、はい、でアルバム の中身というのはデータ化しまして、はい、約30枚ぐらいのパネルにして展示を始めるんですけど、それが21日公開になるんですね。なるほど、はい、でそこから公開を始めまして、はい、21、22というのは通常通り、はい、午後講演会とかのイベントを行うんですけれども、はい、23日は普段 の、記念館 の、通常やってる
講演会とか、はい、そういう、まあ、朗読会みたいなものと違いまして、はいはい、コスプレイベントになるんですね。コスプレイベント、はい、記念館で、まあ、ちょっとこれはもともと桜田門外の辺でコスプレイベントをやってる方々に1日だけもう貸し切りをしていただいて、はい、そのまあコスプレの方々が多分貸し切ってるんですけども、はい、ご声によって、まあ、一般の方も普通に見ていただいても大丈夫だということで、いただいているような状態になってます。で、通常やっぱり戦争記念館ですので、うん、やっぱりどちらかというと、はい、まあ少し真面目な形にが多いと思うんですけども、うん、はい、この23日だけは今茨城で流行って、大洗の方で流行ってますガルパンですとか、ガルパンも大人気ですよね、はい、それから今ネットなどでこうゲームでとてもこう流行している、はい、カンコレなんていうゲームがありまして、うん、でそういうものにのキャラクターに扮装したコスプレイヤーさん、レイヤーさんですね、はい、たちがこう、まあ、今のところ聞いてるだけでも50人以上は来ていただけるということで、おお、はい、すごいですね。で、普段のそういう筑波外国大記念館の、はい、戦争遺跡を見るようなものとは違いまして、うん、イベントとして楽しんでいただけるような空間になると思いますので、なるほど、はい、そういうことにご興味がある方はぜひ来ていただければなというふうに思います。そうですか。いやね、その記念館でコスプレのイベントが行われるというのは、うん、珍しいんですが、いや、本物海軍の司令部庁舎が今残っている建物というのはここが最後になりますので、はい、その本物の場所でこういうイベントを行うというのは、うん、前代未聞だと思いますし、はい、他では絶対できないことですので、はいはい、なるほど、じゃあかなり貴重な、はい、そうですね、ご興味ある方は、うん、はい、来ていただければなと思います、はい、そして先ほどの、ね、お話にもあった、はい、貴重なそのカップ、うん、戦艦混合のカップが、ね、はい、そうですよね、はい、こちらのパネル展示も始まるということで、うん、こちらの、はい、カップは、はい、カップの方はもう展示始まってるんですが、はい、カップと一緒に帰宅していただいたアルバムの中身がデータを取っていたんですけども、それがようやく終わりまして、はい、パネル展示ができる状態になったのが21日からになります、かなり当時の貴重な資料などが、はいはい、こうちょっと展示できると思いますので、かなり綺麗な状態で残ってるんですね。全くサビもないような状態になると思う、綺麗な、実際に混合という船は沈没から今年でちょうど70年になるんですけども、はい、で実際船内にあったものが発見されまして、はい、なかなか1300人とともに沈んでしまった船ですので、はい、もう一部のものを除いてほとんどのものというのは海の底にあるんですけども、とても貴重なものになると思います。そうですよね、はい、その当時の写真がこうデータ化されたものをパネルとして、はい、展示も、はい、展示がされて、はい、それが21日から、はい、始まっていて、はい、23日にはちょっと趣を変えたね、はい、コスプレイベントもある、はい、そうなんですね、はい、21日からは本当に笠間が暑いですよね、はい、暑いですね、はい、そしてさらに暑いイベントが行われるということで、はい、はい、さらにというかちょっとハードル上げてます素敵なハッピーもね、はい、今日はお召しになってらっしゃって、はい、はいはい、まあ、先ほどの豆腐屋はい、うちのお店なんですけども、有名なお豆腐屋さんですね、そんなことなくて頑張ります平成16年に創業しまして、はい、で今年の3月で、はい、10年目ということで、10周年ですか、はい、おめでとうございます。ありがとうございます。年の年ですね、はい、ありがとうじゃないですか、そう、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうということで、はい、お客様に支えられて、はい、関係 の, この皆さん、大豆屋さんだとか、はい、大豆豆屋さん、近所の農家さん、地元の陶芸家さん、はい、そういう人たちに支えられてきて、今までこう10年間やってきてこられたということで、ありがとうふ、創業10周年、はい、感謝祭ということで、そうなんですね、そういった皆さんへの感謝の気持ちを込めて、はい、ありがとうふ、そうなんです、はい、行うわけですね、はい、いろいろとなんか特典もたくさんあるんですよね、うん、はい、そうなんです、豆腐を、うちの豆腐を使った、はい、辛い韓国風の豆腐チゲ、豆腐チゲ鍋を、はい、来てくださった皆さんに、はい、無料で提供するという、太っ腹ですね、はい、無料で何倍でも君は来ちゃダメ、君はアウトで、あとは、はい、まあ、1000円以上買ってくださるお客様には、木綿豆腐を一丁サービスとか、あとうちで田の黒豆っていう茨城県の在来種、はい、希少な豆なんですけど、はい、それで作ったお味噌、はい、お味噌詰め放題、おお、詰め放題、はい、すごい、料金は入れ物決まってますから入れ物決まってます、入れ物決まってます、はい、はい、なるほど、それとかね、大豆の農家さんが来てもらって、はい、こう大豆いっぱいで、はい、まあ、ちっちゃい手の人も大きい手の人も、はい、いっぱいこうね、はい、同じ値段で、はい、なるほど、ダメですダメですボスは手が大きそうですからね、それとか出来たての寄せ豆腐を、はい、販売したりとか、あとこの絹ごし豆腐、はい、新商品、
お新商品、絹ごし豆腐と、はい、あと豆乳のプリン、わー、美味しそうのお披露目の、はい、名前なんですか、はい、その日から発売されるんですか、はい、わー楽しみですね。名前はね、決まっててね、はい、あの豆乳プリンは大豆のプリンだから、はい、豆のプリン、はい、だから豆プ、豆プ、かわいいとろーり豆プ、とろーり豆プ、それ注目ですね、はい、豆プリン、はい、あと、はい、近所の農家のふみちゃんが野菜を販売してくれたり、はい、地元の焼き物組合の青年部の人たちが来てもらって、はい、でとにかくその関係した皆さんには、はい、別にそんなマージンとかその場所代とかいらないから、はい、本当にこう、うん、俺は人集めるから儲けてくれよっていうことでみんなこう来てもらって、はい、やってもらいます。そうですか、はい、10周年の感謝の気持ちを、感謝の気持ちを込めてね、ありがとう、なるほど、こちらの方は3月21日から3日間行われるんですね、はい、クラフトフードフェアさんと同じ、はい、3連休、はい、3連休、はい、なんで、うん、はい、車で2分ぐらいですから、お近いですね、はい、はいはい、あと平中さんと、はい、うん、この3つのイベント、はい、みんなこう、はい、回遊できるような形でこう、そうですね、回っていただけるとね、皆さん近いですもんね、はい、近いですから、はい、ぜひスタンプ集めていただいて、はいはい、スタンプ、スタンプダディがあったんですかそしたら川合さんから決め台詞がいただけるんですよ。あ、なるほど、はい、そうですね、ちょっと待って、ちょっと、はい、はい、いや、でそれはいいっす、それは元気じゃあぜひ最後にね、皆さんからご一言ね、はい、メッセージいただきたいですよね、はい、はい、ぜひ皆さんで、はい、はい、今度の3連休は、はい、笠間に来てね、はい、ということでね、来週のね3連休笠間で盛りだくさんのイベントが行われるということで、今度の連休笠間盛り上げ委員会の皆さんにお越しいただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。